サイコパス度%のタイプです。もうなにこれなんだこれちょっと待ってこれ参考になってる待ってやっぱりさエデン組の逃げさしまくりシーズンいやー2。おー、久しぶりにこの教室に舞い戻ってきた。そっか、ビンさんは久々なんだっけ。そうですね、もうすでに私、学ぶものがないから、もう卒業っていう形取られたのかなと思ったんですけども、どうやらまだまだ私は勉強する必要がねそうだよ、あるのかもしれない。全然あるよ、学ぶこといっぱいあるよ本当に。そろそろ自立して自分の独自のボートレース部作り上げてやろうかなと思ってたんだけど、やめよなんで一人でさ、そうやってやっていこうとするの。でもあれですね、いつもの天の声入ってこなくないですかこれ。ね、遅れてんのかな、遅刻。どうなんでしょう。部長どうもこんにちは。いつもの顧問が出張中なので代理で参りました。心理テストクリエイターの脇田直樹です。優しい人が来た。シートが、こんにちは。こんにちは、どうどうもも。こんにちは。はい、よろしくお願いします。はいお願いします。お願いします。はいびっ、くりした。では皆さんも改めて自己紹介をお願いしてもよろしいでしょうか。わかりました。はい、君たちコンパターレインパターさんです。諸君、本日はお集まりいただき誠に感謝する。私こそがレオス・ヴィンセントだ。よろしくお願いします。お願いします。心理テストクリエイターさんが代理でやってきたってことは、今回なんか心理テストとかしていただけるんですか？はい、そうなんです。今回はエデン組を心理テストで丸裸にしていきます。いや、これは聞いてないですよ。なんで喜ぶんですだかって。心理テスト楽しいじゃん。隠されたい心の気持ちわからないこれ。でも楽しいじゃん、心理テスト。好きそうだもんな、本当に君はな。レオス君は前回終了後に画家になるゲームでイラストを描いてきたと聞きましたが。そうなんですよ。その画家になって絵を売るっていうねゲームがございまして、そちらの方でですね、ビナちゃんとビーナスちゃんを描かせていただきまして、はい、ちょっと懐潤わせていただいたっていう形ですね、私。そんなイラストが上手なレオス君にぴったりの心理テストを用意してきました。これから描いてもらうイラストであなたのお金儲けしやすい方法がわかります。これ要はもうあれですよね。どう言ったらこれもう人生の指針示してくれるようなもんですよ。これ分かったらだってお金じゃんじゃんバリバリ稼げるってことでしょ。じゃあバリバリ入ってくるってことよな。そうですね。先生、はい、期待に応えられるよう、それでは早速心理テストを始めていきたいと思います。じゃあまずに深呼吸をして紙の上に山を描いてみてください。で、描いた山を背景として好きなところに今度は太陽を描いてみましょう。なるほどなるほど。結構シンプルな風景画ということですね。は、ないるほど。いける。はい、オッケーです。はい、描けましたかね。じゃあいけました。レインちゃんの方から見ていきましょう。はい。はい、 1秒で描いたこれ。1秒じゃない、結構かかってたよ今。1秒だなって。結構考えた。私たちもこうインスピレーションしてうわーってやって、やっぱ山がね連なってるこうところに、この山たちにこの太陽さんがこう光を当てて潤す。可愛さ満点ですねーって。いやー、出たこれは赤裸々にされるだろうな。期待ですね。次 B さんの方お願いします。どうぞ見てください、この晴れやかな自然、山。どうだ君、恥ずかしくなってきたろ、さっきの絵が。別になあ、恥ずかしくはないけど、なんか3日ぐらいかけてないこれ。3日もかけてない、3日もかけてない。もうビナちゃんが山に登って、そして奥に連なる峰、山の峰霞んでゆく。そしてそこにそう広がる大きな太陽。あまり大きくないけど、パトチの方が大きいけどね。でかさを競ってるわけじゃないんですよ。先生どうですかこれ。はい、2人とも素晴らしい絵をありがとうございます。深層心理においてこの山というのは男性だとか不正の象徴とされていて、で太陽はですね、高揚した自分自身の気持ち、つまり勝負強さを意味してます。そのため山と太陽の位置関係からどれぐらい、お金儲け金運に対して積極的なのかを知ることができるというわけなんですね。
どうなんだこれじゃあ。じゃあまずはレインちゃんの方から。はい。太陽がですね、はい、山の右上に書いてありますよね。はい。これはですね、活動範囲を広げるとお金の方からやってくる、その場の雰囲気を読むのが得意な勘のいいタイプです。で、金運アップの秘訣はですね、はい、自分のことだけでなくって周囲の人も手伝ってあげることということになります。おお、俺のことボディーガード向いてるな。手伝え、ボディーガード向いてるわ。そっちか。静かにして、ミサ静かにして。真面目。はい。では次に、レオスくんの方見ていきましょう。太陽の位置を見たら分かると思うんですけど、太陽左上に書いてらっしゃいますよね。そうですね、私は。はい、こちら金銭管理の一本化がチャンスで収入に結びつくというのがもともと持っている持ち味で、じっくり物事に取り組める性格なので、集中力があるんですね。なのでそれを生かした堅実な運用、堅実な購入なんかがぴったりです。あー、なるほどね。あくまで勝負を仕掛けに行くタイプではなくて、私はきちんと定期預金とかそういうので積み立てする方がいいってことですよね。あれポート部レオス・ヴィンセント、これはどうなるんでしょう。そういう部員が一人いてもいいよなっていう話だよな。やってるような気しません、私。確かになんかやってる気がする。なんか割と堅実ではあるよな。堅実なかけ方は、してるよりかなとは思う。確かに。じゃあ出てるのかな、やっぱり。出てるな。ちなみになんですけど、はい、レインくんの、はい、こちらのねイラスト、絵があるんですけども、はい、これは顔を描いてるっていうのはこれぶりっ子アピールっていうことでいいんですかね、心理テスト的には。いやいや、そんなことはないと思いますけど、擬人化、擬人化をしてよりみんなに山の表情を伝えたいという気持ちの表れかなと思います。そう、やっぱ先生分かってるわ。本当どこぞのマッドサイエンティストと大違いだな。気遣われてるぞ。おい、いや言わせんなって先生、本当にやめな。本当に失礼だぞ先生に対して。すぐにこういう顔描くからな。可愛いじゃん。ちなみに先生的にはどっちの絵が好みですか？私ですか？はい、そうですね、ちょっと渋さがあるというところで言うとレオス君の方が、渋さで言えばね、渋さはそうですよね。飾りたくなるんですよ。レイン君の絵飾ってみ、本当に子供がいるのかなって思われちゃうからね、これ本当に。なんでだよ、別にいいだろ。こういうテイストも味がある。では続いてはですね、心理テストの定番かもしれないんですけども、サイコパス度が浮き彫りになるダーク心理テストをいきたいと思います。ショック。私はマッドサイエンティストのレオス・ヴィンセントだ。よろしく。ここで浮き彫りになっちゃうんだ。全然マットじゃないことが。違う、私がマットで最高なところが全部バレちゃうってこと。みんなをビビらせてしまう。先生行きましょう。はい、わかりました。仕事が終わって家に帰ると飼っていたペットがいなくなってました。さて、いなくなった原因は次のうちどれだと思いますか？なるほどね。一択だな、これも。一択。どうしよう。これどこまで見透かされてるのかわかんない。これなんか自分の中で最高だ、これ最高なんじゃないかなっていうこれってそんなことない。私が心の底から出たものだから。そうだよ。はい、オッケー、決めた。はい、ではせーので同時にお願いします。せーの。はい、D。C ね。C、ポタチは C。私は完全にマットなんで T です。なるほど。解説させていただきますね。深層心理において猫は自分の中の残虐性や残酷性を象徴する生き物だと言えます。はい。そして飼っていた猫が自宅からいなくなった原因は自分の怒りや憎しみの矛先がどこに向きやすいかの方向性を意味しています。そのため、なるほど。飼い猫がいなくなった原因が何であるかによってあなたのサイコパス度が分かるということですね。いや、これ気になるな。だからもしかしたらレイン君とコラボした後とかで、ちょっと言い過ぎちゃったけどいいかなみたいな思ってたら、実はみたいなのがこういうのも浮き彫りになってる可能性があるかもしれない。楽しみ。そういうことだよ。楽しみなんだ。じゃあ結果を見ていきましょうか。レインちゃん C ですね。C。実は隠れているを選んだあなたはサイコパス度 95% の疑心暗鬼タイプです。もしかすると
レインちゃんは相当なサイコパスかもしれないです。そうですもんね。そう5%の可能性もありますもんね。表面上はニコニコと人懐っこい笑みを叩いているんですが、他人が自分に何かよからぬ思いを抱いているのではないかという被害者妄想がかなり強いようです。そのため周囲の人たちの気持ちに配慮したり共感する余裕がなくっておかしな言動や行動をしがちなところがあると。ちょっとでも職業柄ね、そのちょっと厳しい部分もねありますよね。ボディーガードを取るものはやっぱこうね、いつ何時でもねこう守らなきゃいけないものがあるので、それはまあなるほどね。まあ B さんもまあ口には気をつけた方がいいよね。いや、出してる会話見えてるよ。先生次行きましょう。ちょっと離れて。行きましょう。怖いよ。りょうすくんのD、猫なんていなかったを選んだあなた、サイコパス度 35% のひねくれ者タイプです。もう何これ。他人の言うことをあまり素直に信じず、天の弱な発言や行動がちょっと目立つようです。何でも素直に受け止めるのはちょっとバカらしいなとか、あるいは正直者が損をすると思っているのかもしれません。子供じゃんただの。立ち止まるなら今だよって言ってくれてる先生が。なんかでも話の流れ聞いてると、その憧れてる子がなんかその役にのめり込むみたいな感じ今思えてきちゃうから、なんか私なんかその硬いし、安定求めるし、でも変なやつになりたい、なんか普通の人みたいな感じにしかなんか思えなくなってきて、なんか自分に自信がなくなってきたな。自分を持って B さん、何を言ってるんだ。心理テストだから B さん。では残りの選択肢にちょっと触れていきますね。はい、A、窓から脱出したを選んだ方は、サイコパス度 10% の一般人タイプで、至極真っ当な考え方を持っている一般的な性格です。で B、泥棒が盗んだを選んだ方、こちらサイコパス度でいうと 70% の責任転嫁タイプということで、トラブルがあるとすぐに他人のせいであると責任転嫁したり保身傾向に走る傾向があるとのことです。でも結果聞いてみると、確かにA と B 絶対に当てはまらないなっていうのは思ったね。これすごい、この心理テスト面白いね。ちょっと震えた、おののいたね。ということで、ここからはですね、これまでの心理テストの結果を踏まえてボートレースへの取り組み方をアドバイスしますので、ぜひ2人とも予想してみてください。ありがとうございます。まずレインちゃんは倍率にこだわるんではなくって、自分のひらめきや勘というものを大事にしてかけていくといいと思います。なるほどね。でレオス君は堅実に、内側有利というところを考えながらですね、主軸をどれにするかというところでかけていく、これが理想形ですね。ではこちら予想してみてください。なるほど。出走表、硬さ、私はあくまで硬さを狙うんであれば、位置は、まず最初につけるでしょ。1号艇の、でもあれだよ、3号艇の選手はモーターも良くてさ A1 の選手だよ。でもボートはあれよ、低いよ。ボートは低いから、そうなってくるとバランスの良さはやっぱり2号艇もあるよね。でもうA1、A2 の選手が3、4で、B1 のね渡辺選手っていうところも考慮しても、やっぱり1、2、4、もしくは1、4、2。なるほど。3連単オッズは134みたいだな。確かにね。確かに硬いわそれ。134だわ。これも134、1点買いです。これ以外にありません。これ以上の硬さ。でもこれ追っ詰めちゃったからあれだけど、でも私の勘よね。勘で選ぶっていう。341 341か314。なんかもうほどほどいい感じのライン狙ってきてない？本当に勘か？これ勘だから。これちょっと評価してもらいます？そうだな。待って、じゃあパタチ134ボックスにしたいかも。そしたらだってそっちの勘でいいって言ってたもんな。勘でいいんで。いやボックスなんか買うな。確かに314、341でお願いします。
かりました。それでは、はいレースを見ていきましょはい、お願いします。お願いします。いやー始まってきて、いやもうそう今の選び方は初めての選び方？いやそうでもないかもしれないけどあれ？じゃああれ普段から勘ってこと？いやまあでも普段から勘の部分は大いにあるよなパタチ。まずここね、やばい、あれ待ってどうだこれ三からのなんだこれちょっと待って、これ単語になってるすごい団子ですよ。全然わかんないですよこの状況じゃ。まだわかんないいや伸びて、まだわかんないやばい、あー伸びてめちゃくちゃ伸びてる、ここからすごいえここで結構決まるような気はする。いやー、でも待ってちょっと出るかもしれない341あるかもだって341ある。1だよでも待って伸びが伸びが違う。1号艇がめちゃめちゃ競ってる。うわすごいなんだこのここでついに抜けた。1号艇が1号艇抜けて、これはもう1号艇は決まった。1確定。そして143 143かもしれないねもうこれで143。ね待ってやっぱりさ勝ってさボックス買っとけばよかったんじゃんパタチ絶対そうじゃん自分の勘を信じないから、先生に言われたこと信じないから。どっかのマントサイエンティストが想像の数から私まだわかんないよこれ。まだわかんないよ私。まだでもうまっどっちだこれいやまだわかんないなこれ。まだわかんない競ってる。これ次でもまだ全然ありますよねこれ。あるこの順位ってもう確定じゃないもんな。まだだよ寄ってるもんカメラが完全に。ここでこれは立ち上がりは4号艇の方が早くてそうだね143 3でゴールだね143か。自分の顔を信じればよかった本当に結構僅差でしたから、私に関しては本当にあれはどこまでも最後まで分からなかった勝負だから、実質当たったと言っても差し支えないし隣にちょっと先生の言うことを信じれなかった愚か者が1人。先生邪魔者を排除する方法ってなんか心理テストとかでなんかこうした方がいいよみたいなのありますよねないでもね、レインちゃんも本当ひらめきとかですね、感性とか直感、こういったものが豊かなので、もし迷った時は自分の中から湧き起こってくるものを信じてみるのも一つの方法です。流されないで済むかなそれが。何度も惑わしてくるぞ私が。ひねくれおじさんが隣にいるひねくれおじさんはやめなさい。はいということでそれでははいまた次回はいバイバーイ。エデン組の逃げさしまくりシーズン2。ここまで見てくれた君たち、耳寄りな情報だ。近江ポイントクラブを知ってるか？ボートレース琵琶湖で電話、インターネット投票で船券を買うと自動でポイントがつくんだ。ポイントを集めてクオカードと交換したり、なんとみんな大好きキャッシュバックもできちゃう。しかも入会費や年会費は無料だぞ。見てくれてありがとう。チャンネル登録と高評価をよろしく頼むぞ。